こんばんは。今日はですね、明日開催される新潟11レースの競馬ですね、競馬の話なんですけど、これ、じゃじゃん。新潟11レース関屋記念の予想をしたいと思います。そうですね。分析してみたんですが、まず、そうですね、見えますかね。よいしょっと。見えますか？じゃじゃん。注目してほしい馬があって、この、3枠の馬番6のメートルダールっていう馬に注目していただきたいんですが、この馬なんですが、結構いい走りを過去6回分見てみたんですけど、結構良くて、で、今回その関屋記念左回りなんですが、そうですね、どれも過去乗ってて3着以内にそう来てるんですよね、その、はい、左回りで確かそうで、それがパーセンテージは0.875% で8割7分ぐらい3着以内に来てて、で、過去6回走りを見てみると、1301m から1899m までの記録が、過去6回走って6回3着以内に来てるってことで、もう10割方も3着以内に来るんですよ、このメートルダールっていう馬が。やばいっすよね。で、で、しかも騎手がデムーロっていう、私の好きなデムーロっていうね、はい。で、しかもデムーロってあれなんですよね、勝負レースの時って絶対3着以内に来るっていうね。絶対あるんです。そう、絶対に。で、あともう一つ。で、デムーロが乗った時の過去のレース見てみると、2回乗って2勝してるんですよね。で、しかも、この、で、今回一緒に走るブラックムーン、前回、デムーロだったんですけど、乗り代わりっていう、そこのちょっとね、あって、ってことはね、デムーロが期待する馬ってことだね。メートルダール、うん、いいと思います。なので、そうですね、まあ、私はメートルダールを買いたいと思います。明日の新潟11レース関屋記念ですね。メートルダール、デムーロ、どうしようかな。もう単勝副勝どっちがいいかな。迷うな。あれ、明日のあれですよね、なんだっけ、配当で決まるけど、どうなんだろう、明日って。単勝だと5倍つくのかな。うん。ってことは？1万円かけちゃおうかな。1万円メートルダールに単勝でかけちゃおうかな？単勝？でも3着以内だからね。副賞か。うん。副賞。
行っちゃおうかな。ってことでね、はい。皆さんはどうします？ユ の、 その予想と一緒に買いますか？メートルダール。いいと思いますよ、デムール。ってことでね、はい。以上、第1回目の競馬予想、広瀬優の競馬予想でした。当たったら褒めてね。 ってことで、はい、ではこれを持ちまして終わります。バイバーイ。